どうもなんとかじゅうこです。よろしくお願いいたします。さてこちらエンジン発電機をご提供いただきました、E の GT3500IO という 2800W インバーター制御のエンジン発電機となっております。では早速使っていきたいと思います。熱いか。はい、おおよその電動工具を使いまして、こちらの方使用感を確かめてまいりました。で、今から各詳細等々レビューをしていきたいんですが、まずお知らせをしておきたいと思います。こちら23日から25日までの限定価格として59,990円の非常に安価なセール価格となっております。2800W のインバーター制御のエンジン発電機といえば10万クラスが相場かと思いますが、なんと6万円で購入できるということになっております。加えて夏の PayPay 祭りというですね、ポイント還元キャンペーン的なものもやっておりますので、そちらの詳細は概要欄に貼っております。そして商品の URL なども概要欄に貼っておりますので、気になる方は見てみてください。では詳細の方のレビューしていきたいと思います。はい、こちら発電機のコントロールパネルとなっております。こちらでエンジンスイッチオンオフとありますが、オンの状態でスターターを引っ張ればエンジンがかかるという風になっております。そしてエコモードのオンオフがあります。オンにしておくと電圧電流負荷が低い時は、
軽い運転でエンジン回転数が低い運転で発電を行います。そして電圧電流の消費量が激しくなってきた時にエンジンの回転が自動的に上がって必要量の発電を行うという仕様になります。これをオフにすると常にエンジンマックス状態で、発電マックス状態で使用することができます。そしてこちらに出力ランプ、過負荷ランプ、低オイルランプ、警告灯があります。こちら DC12V、いわゆるシガーソケット的な電源のものも使用できます。でこちらが一般的な 100V20A のコンセント端子が2つついております。これは皆さんよく見かける二股の 100V 端子をここで使用できるという風になっております。で 100V30A のコンセント端子もあります。こちらはあんまり見慣れませんが、出力が高めの機材を使用するときに使用するものとなっております。今回の動画ではアースしておりませんでしたが、推奨の使用方法としましてはアースコード、アースフック何だったかなを接続して地面にぶっ刺して使用するのが安全的にはいいかなと思います。はい、こちらスターターケーブルあります。これを引く前にこちらの先ほど言っていたエンジンスイッチをオンにして、なおかつ燃料コックをオンにして、こちらにありますチョークスイッチをオンにして引けばエンジンはかかります。エンジンがかかりましたらチョークスイッチを戻しまして、通常運転となります。ガソリンタンクはご覧の通り、明るいグリーンですね。個人的には結構好きなカラーですね。塗装の質感も結構いい感じです。こちらに燃料メーターがありまして、こちらにタンクキャップを外しますと簡易的なフィルターがセットされています。エンジンの方は OHV の仕様となっておりまして、キャブレター仕様となっております。こちらエアフィルターが入っております。エアフィルター簡単に取り外して中を確認することができます。エンジンの振動をフレーム本体に伝えないためのラバーマウントが搭載されておりますので、フレームがビリビリと振動することはありませんし、足の方もラバーでマウントされておりますので、振動対策は十二分にされているかなと思います。こちらのケースの中に消音器、マフラーが入っていると。これがマフラーで、排気口という風になっております。エンジンオイルを入れるところ、オイルを抜くところがありますね。そしてこれが発電機だと思われます。こちらの E のエンジン発電機に限らず、エンジン発電機といえばガソリンを使用いたします。そしてそのガソリンに対しての注意事項を説明したいと思います。現在の日本の法律では携行缶を持って行ってガソリンを買うためにはセルフスタンドでは購入することができません。必ずフルサービスのガソリンスタンドで購入する必要があります。フルサービスのガソリンスタンドでも調べたところによると、なんとなく嫌がってガソリンを販売してくれないという店舗もあるらしいので、ガソリンスタンドに電話してこういう用途でガソリンを購入したいんですが購入することはできますかというふうに電話した方が確実です。私は電話しました。ガソリンスタンドではこういう用途で購入いたします、サインします、そして身分証明書、今回の場合は運転免許証を提示しましたが身分証明書が必要です。それでようやく携行缶にガソリンを入れて販売していただきます。さらに注意点なんですが、ガソリンの1台の車でガソリンを一度に輸送していい量というものが定められていまして、それが確か22リットルで、22リットル以上は違法ということになると思います。なので例えば20リッターの携行缶を2個持っていっても22リッターしか販売してもらうことができません。そこら辺ちょっと注意が必要です。そしてガソリンというのも実は品質が劣化して腐るものなので、例えばですね、こいつを災害対策用に家に置いておくという風な形をとった場合、携行缶に入れたガソリンというのはいずれ劣化して使えなくなってしまいます。なので3ヶ月とか半年とか持つのかな、よくわからないですけど、3ヶ月ぐらいとしまして、3ヶ月ぐらい経ったらその携行缶に入っているガソリンを破棄する、あるいは車に入れる、バイクに入れて消費して、さらにその空になった携行缶に新しいフレッシュなガソリンを補充するっていうような手間をかける必要があります。それがめんどくさいという方、こういうですね Amazon で購入いたしました。まだ使ってはないんですが、
タイホースとワンウェイハンドポンプ売っております。ガソリン抜き用のものです。いつ起きるかわからん災害のために管理するっていうのはめんどくさいっていう方はですね、こういったですね、車からガソリンを抜き取れるアイテムを購入しておくと、いざ災害が起きた時に車からガソリンを取るということができますので、ご検討くださいませ。災害が起きて発電機使いたい、ガソリンがない、じゃあガソリンスタンドに買いに行けばいいのか、なかなか厳しいと思います。災害が起きればまず間違いなくガソリンスタンドの前には行列ができます。災害対策で発電機を買うのであれば、ガソリンの対策もしておく必要があると思います。という風な感じでガソリンのお話はこれでおしまい。はい、でメンテナンスについてなんですけど、エンジンオイルをここから、最初に入れました。使う前にエンジンオイルの量が必要量入っているのかどうかっていうのを、この蓋を取り外して、どのラインまでエンジンオイルが来ているのかっていうのを確認する必要があります。エンジンオイルが減ってたら次足すんですが、たまには全交換しましょう。エンジンオイルを抜き取るところはここにありますので、これを緩めてオイルを抜き取ってください。こんな感じで非常に使い勝手が良さそうな、ロートも入っておりますので大丈夫だと思います。使い終わった後、来週また週末に使うよっていうならいいんですが、いつ使うかわからない場合は、今めちゃくちゃ暑いですね。行楽シーズンですが、この行楽シーズン中にもう一回使うよっていうぐらいであれば、先ほどありました燃料コックをオフにして、このキャブレターのドレンボルトから、キャブレターの中のガソリンは抜いておきましょう。最低でもコックをオフにしてガソリンを抜けば、このキャブレターとホースの中にあるガソリンだけが抜けます。で、来シーズンまで使わへんわっていうパターンであれば、ガソリンタンクの中のガソリンも抜いてしまいましょう。その場合はコックをオンにしてここのドレインから抜いた方がいいと思います。あとでかいので、家の中にこいつを置いて保管しとくっていうようなことはなかなか難しいと思います。納屋がある方は納屋に突っ込んどきゃいいんですが、置いとくところがないよという方はですね、最低でもちょっと囲いをして、雨風紫外線が直接当たらない程度の心遣いはこのエンジン発電機にしてあげた方がいいかなと思います。以上が私が思いつく範囲の使用上の注意となります。暑い、暑い。はい、さて実際に使用してみた使用感を解説していきたいと思います。こちらのエコモードを使ったりエコモードを使ってなかったりっていうようなことをやりました。で、エコモードを使った時のバージョンで言いますと、一番最初に使いました高速切断機 1430W ぐらいの使用量なんですが、エコモードで十分使えます。使ってない時アイドル運転、使い始めた時に高速切断機の回転が上がるのと同時にこいつのエンジンもブルルルルルという風についてきていて、高速切断機の方の使用感が鈍るとか使いづらいっていうことはなかったです。エコモードを非常に優秀に対応していると思います。ハンドグラインダーの電力消費ワット数は 720W だったと思いますが、 720W 余裕です。 2800W です。余裕で使えます。で、溶接機の使用感に関しましては、最初エコモードを使用しておりましたが、アークスタートが不安定、ちょっと遅れてくるので、ワイヤーがツンツンと突っ張った状態からアークスタートしたわみたいな感じになりましたので、エコモードなし全開運転から使っておりました。全開運転から使っていると溶接機の使用感は非常に良かったです。一般の家庭用コンセントで使用する時よりもむしろこいつの方が安定感上でした。けどもですね、家庭用の 20A のブレーカーがつながっているところのコンセントを使用して溶接作業をしたことありますが、ちょっとしたことでバチンとブレーカー落ちることはしょっちゅうですし、安定した電源として使用するのは難しいところが結構あるんですね。ちなみに今工房では 30A のブレーカーがつながったコンセントを使用しております。なので溶接機に関して言えば、家庭用のコンセントを使うよりもこいつを使った方が効率がいい。ちょっとね音があれなんで、状態的に使うっていうのはちょっと難しいかもしれない。その住宅街の中ではね。
そして電気丸ノコで木を切断しながら掃除機も運転しておりました。電気丸ノコの消費ワット数はですね 1050W、 そして掃除機も 1050W のダブルで 2100W ぐらいになるのかな。 2100W ぐらいの消費も余裕でこなしていたと思います。掃除機回しっぱなし、丸ノコ断発的に使うっていう状況でも電源として安定して電力を供給しておりました。なんというか 2800W もあれば相当安定した電源として使用できると思います。溶接機使える、掃除機と丸ノコ同時に使えるってなると、家庭でブレーカーが飛んでしまうシチュエーションでもこいつなら耐えれるんじゃないですかね。結構いい感じに使えると思います。で今回のレビューではですね、現場で電動工具を使うとしたらちゃんと使えるのかなみたいなところを重点に置いてレビューさせていただきましたが、先ほどもお話しいたしました災害時の非常用電源としてレジャーで山の中に行くキャンプをするっていう時に使う電源としても使えると思います。出店とかでね食品を販売するようなシチュエーションになるとやっぱり冷蔵庫が欲しいとか、あるいは何か調理器を使いたいという時に電源必要だと思います。飯野さんはポータブル冷蔵庫だったりポータブル電源の方も販売されているということなので、気になる方はホームページの方をチェックしてみてください。概要欄に貼っております。実際にそれぞれの場面でこれは使っていいのかっていうところ気になると思います。主に音についてそこそこあります。カタログスペックで65デシベルというふうに書いてありますので、65デシベルっつったら結構な音量だと思います。体感実際に使っているとにどのぐらいの音かなみたいな感覚で言うと、一昔前の鉄フレームのスーパーカブのエンジンあるじゃないですか。あのエンジンを回転数5000回転とか回している感覚ぐらいの音量。はい、分かりづらいかな。はい。で、そこそこうるさいということになると思います。なので例えばキャンプで使えるっていうふうに言いましたが、キャンプのテントを張っている横にドーン置いてこいつをブローンエンジンかけてるとご近所迷惑になると思います。はい。それが例えばもうほとんどキャンプ場貸し切り状態、冬のキャンプ場で自分しかいないみたいなところやったらそれもやってもいいかなとは思うんですが、今レジャーシーズン、キャンプ場にはそれなりに人が来ているというふうに考えると、自分のテントの横でこいつをエンジン回すっていうのはちょっと厳しいかなと思います。飯野さんの充電するタイプのポータブル電源っていうのがあるので、ポータブル電源はそんなどでかい音がしないので、ポータブル電源はキャンプに持っていくことができます。そのポータブル電源の電源を充電するための電源、キャンプ場からちょっと離れた駐車場にこいつを置いて、たまに充電するとかっていうのであれば使えるかなと思います。そして工事現場等々現場に関して言えば、音なんて大した問題ではないと思いますので十分使えるんじゃないのかなと思います。音、あと重さが注意ポイントなんですけど、本体が32キロだったか33キロぐらい、そしてガソリン入れれば40キロになります。一応ガソリン入れた状態でも40キロ、男手であればですね、私も持てますが荷下ろしぐらいにとどめておきたい。車で運んで現場に手で持っていくみたいなだと、20メーターあるとちょっとうんざりします。せいぜい荷下ろし、車から台車に下ろすみたいな程度にしておきたい。今思いつきましたけど、保管時にここに3D プリントして台車をここにセットできるようにしとったらいいかなとか思いました。ちょっと日よけにもなって、はい、なんとなくですけど。で、全体の質感、塗装が、ムラムラでひどくチープだとかっていうのは一切なく、開封時点で傷とかはなかったし、安い割に全体の印象としては非常に質感のいいエンジン発電機だと思います。ハードに使うと思いますので、エンジン発電機どうせ傷だらけになるとは思いますが、スタート時点でのクオリティは非常に高いかなと思います。相場からねだいぶ安い、例えば国産から比べてだいぶ安いみたいな機材を買った時にですね、やたらと品質が良くないみたいなやつってよく出会う機会ありましたけど、こいつに関して言えば品質は非常にいいんじゃないのかなと思います。長期的な耐久性とかそういうものに関してはですね、私今ちょっと使っただけなんで、まだそこら辺とか分かっていませんが、きっちりラバーマウントされているとか、そういう外観上の特徴を見る限りは非常にいい品物なんじゃないのかなと思います。はい、というわけで販売サイトは概要欄に貼っております。
夏の PayPay 祭りポイント還元のイベントもあるようなので、そちらも概要欄にリンク貼っておりますので、興味ある方はぜひ見に行ってください。はい、というわけで Eno の GT3500IO のレビューを行いました。ガソリンの扱いにはくれぐれもお気をつけください。腐るという意味でも可燃物という意味でも、あとですね、私の場合は最近ですね、この用務員さん的な仕事もちょくちょくいただいておりまして、何か修理してくれみたいなやつもあります。でそういったパターンにですね、溶接できる電源が必ずしも現場にあるとは限らない場合、こいつ非常に有効で使えると思います。そういう場面があれば登場していただこうかなと思います。というわけで今回の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。